おお、火属性稲穂ちゃんですね。炎がかけなくても作れるという感じでね、準備してきました。炎が燃える仕組みなんですけど、このパラメーターで縦に動くような、これは縦に動いてるんですか？そうなんですよ。先ほどの炎の素材がねモデルの中に入ってるんですけど、こうさっきの黄色い部分と赤い部分で分かれている感じですね、うん、こういう風になってるんですけど、これがこういう風に動いてます。なぜここだけに映っているのかというと、炎の形をしたマスクというのを使ってまして、この炎のところだけにこれが映るような、クリッピングしてここだけに映るっていうような感じになってるんですね。これがマスクですね。先ほど見ていただいたここに炎が映るよという、この炎の領域というか形を指定してあげるって感じですね。これも炎を何段階かに分けて作るんですけど、大きさを変えて表示したいので、この青い方だけに映る炎もあれば、緑の方だけに映る炎もあるっていう感じですね。なのでこう2つ用意してあります。この縦ループとこの形状は結構セットのパラメーターなんですけど、こう縦に動かすんだよというのを見てもらったと思います、はい、なんですけど、まあ、これだけだとちょっと縦に移動してる感みたいなのが出ちゃうかなと思うので、ここですごい重要になってくるのがこの形状というパラメーターになってまして、これも先ほどのオンオフの1個下にデフォーマが作ってあるんですけど、これをオンにするとまたこうギュッと、おーギュッと、こういう感じですね。おお。そしてさっきの縦ループという縦に動くパラメータがあったと思うんですけど、はい、これがこのギュッと形状が縮まるこのデフォーマの子供に配置してあります。親デフォーマがギュッとなると子供も影響を受けるので、おこの中を移動していく。そうするとこの中心から外に広がっていくように炎がこう燃えているような感じの動きになりますね、うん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 、あとは物理演算ですね。物理演算については、まあ、先ほど用意したマスク揺れとかがついているんですけど、結構物理演算はねモーションを作り終わった最後に作ることが多くなるかなと思うんですけど、この時に便利なのがありまして、この画面だとやっぱり炎がね見えないじゃないかってなると思うんですけど、このシーンブレンドというのを使いますね。おはい、ここからあの一緒に開いているデータをロードしていただくと、ここでモーションが読み込まれるような感じになりますね。そうですね、ちょっと助手があらかじめ設定しておいてるので今ここ出てしまうんですけど、この設定で読み込んでいただいたら、このタブでシーンブレンドを開いていただいて、ここで追加していただくっていう感じになりますね。するとこの物理演算シーンの画面でモーションが再生できるようになるので、おこういう風に再生してくれます。はい、というわけで静かな炎がどういう感じかというと、おお、はい、どうでしょうか。ろうそくみたいな感じですね、はい、静かに揺らめいているような動きがついていて、物理演算でも揺れるようになってます。そうですね、モデリング前のちょっとした工夫っていう部分で一個あるのが、これからまあご紹介するような感じで揺れの動きとかがこういう風についてるんですけども、こちらがですね、例えば内縁の揺れの動きだと、この内縁の親のデフォーマーにあたるこの内縁だけが入ったデフォーマーでこう揺れの動きがついてるんですけど、はい、この外縁については何のデフォーマーにも入っていないので揺れの動きがついてないんですよね。なのにこうなぜか揺れについてくるような感じになっていると思うんですけど、はい、これはなぜかというと、この内縁にグルーでつないであります、はい、なぜこんなちょっとややこしいことをしているかというと、このグルーの接続をですね、ちょっと 95% とか、まあ、90% とかでもいいんですけど少し下げてあります。こうするとどのようになるかというと、この内縁が動いた時に外縁も遅れてついてくるっていう感じになるんですね。この適用度を下げると分かりやすいかと思うんですけど、外縁は本来動いていないのでこうなるはずなんですよね。なんですけど、グルーでつないだ上でこう適用度をね少し下げていただくと、自動的に赤い炎が遅れてくるような動きを作ることができます。この揺れが先端の方と中心の方で2段揺れになっている感じで、上の方がね上に向かって炎が燃えている感じの揺れにすることで、炎が上に向かって燃えようとし続けている感じっていうのが出せるかなと思います。あと炎は戻るのは結構早いので、収束の速さとかは早めにしてあったりしますね、うん、はい。あとはこの揺れ以外にも縦や横に収縮したり、フレアの揺れというのがついてますね。フレアの揺れというのがですね、フレア自体にも左右に動くようなモーションがつけてありまして、こちらは炎に遅れてちょっとだけフレアがついてくるような感じになってます。はい、これも結構さりげないんですけど、これはこれでまたランダム感が少し足されて雰囲気が出ます、うん。